ステンレスマフラーを、取り付けたので、ちょっと音を聞いてみたいと思います。もう見た感じは、ほんまの普通のフォーストのマフラーですね。こんなの大丈夫なのかなって。もうセッティングが何も出てないんで、普通につけただけです。キーオンにして、キックを振りかざす。おー、いい音！めちゃめちゃいい音。めちゃめちゃいい音ですね。これは楽しい。ちょっとはっちゃらけてるんで、片付けてまた走りに行きたいと思います。ありがとうございます。また次走行動画出すんでお願いします。